皆さんこんにちは、ババラーの館へようこそ。ニンです。今回はボーナスチャレンジの消化と、まあ、オールクリア土管、そしてこの土管もね引いていっちゃおうかなと思います。まあ、いつもは基本的にそのオールクリア土管、無料土管、あと今日のチャレンジ、この3つでね、あの無料祭り、違う、無料土管祭りっていう風にやっているんですけれども、あーやばい、あーやばい、タイミング、タイミング、ちょっとやっぱり喋りながらじゃさ、スタッフダッシュ決めるのちょっと難しいかもしれないってやってたんだけれども、ちょっとねお墓参り、まあ、お彼岸の時期っていうのもあってね、お墓参り行ったりだとか、まあ、そういう風にいろいろね、3月末っていうのは忙しい時期だったりもするので、まあ、そんな感じで今回は、まあ、今日のチャレンジだけは別枠として、まあ、もしかしたら動画にはしないかもしれないなっていう感じでやっていこうと思います。なのでね、今回は少し長めになるかな、ボーナスチャレンジの消化をして土管引いて、まあでも土管自体はねそこまで時間かかることはないから。さあここで、これはどんだっけ、リングをくぐろうかまあここに来てなんだけど、ちゃんとリングをくぐっていかなきゃいけない。ここ最後にリング出てくるかな。あー、そういう風なのが本当にね苦手よ。横から出てきてそこに合わせなきゃいけないっていうのが。とりあえずこれは全部クリアできたんじゃないかな。いいね。今回のさ、このミーツアー、 CPU たちがめちゃめちゃ早いなんか感じがするんだけど、皆さんどう思うめちゃめちゃ速くてさ、ちょっとスコア上げるにも同じところを走るのが苦痛になってきちゃって、珍しいよこんなこと。こんなね、あーなんか近すぎたかな、こんなにもねこのツアーのスコア上げを苦痛に感じることはめったにないんだけど、まあ、今回はちょっと苦痛に感じてるから、もしかしたらもうこのままスコア上げないしない可能性が高くなるのかな。今6位ぐらいで、まあ、一番上の人、1位の人とだいたい1万点差ぐらいなのかな。あ、なんか今カクつかなかった、怖いんだけど。でもさ、その1万点差のためにさ、めちゃめちゃ頑張るっていうのってさ、まあ他のゲームもありですね。いいねいいね、今の倒せたよ。そう、そっちもね、あー嘘、半分できなかった。待って、これは何、待って、これはなるほどフィーバー、なるほどフィーバー、なるほどフィーバー、うわー後ろに投げた、ダメか。そっちもねやっていきたいなって思ってるから、スコア上げ微妙かもしれないな今回。よし、クリア。ほら今ね6位なんですけど、見てみる、ほら8万3000と7万3000、1万ポイントどこ上げるっていう感じなんだよね。壊せアイテムボックス行きましょう。ぷくぷくアイランドのさ、スコアを上げようかなって思ってるんですけど、でもね結構難しいじゃん。しかもなんだっけ、あれよ、コアラちゃんなのよ、ベビーコアラちゃん。そのベビーコアラちゃん、ハートフィーバーが出てもなーっていう。グライダーはねコインなんだけど、コインのレベルが7になってるグライダーがあるんだけどさ、そこをさちゃんとコインが出てきてくれるかって言ったら、全然コインフィーバーも出てこないしっていう状態なんだよね。こっちで行って、あ、待って待って待って、私は今ね左に操作したかったんです。やばいぞやばいぞ、これはもしかしたらゴールできない可能性がある。え、待って、これで終わりな可能性あるんだもう一周行くかなって思ったんだけど、全然やばいかな。あー大丈夫大丈夫、あんな感じでさコース短いといいね。じゃあちょっとタイムアタックもするか。タイムアタックもしないとオールクリア土管が引けないからね。今回はタイムアタック走ってこう。よし行きまーす。いやーこの前半だけで結構喋ったねいやまだ前半もクソもないんだよね、始まったばっかなんだよね。本当に前半中盤にも見てない、このなんだっけ、なんとか前半でございます。自分でも何喋ってるのか分かんなくなってきちゃったよ。あ、そう、最近ね炊飯器変えたんだ自分にさプレゼントということで炊飯器を買ったんですけど、やばい、これってここで使うのが良かったのかな。なんかさ、外に見えてるこういう風な走るやつ、あれってさどこの道に行けばいいんだろうなってちょっと思いつつ結構走ったりしてるんだけど、炊飯器ね、電気圧力鍋っていうのを買いました。まあ、普通のガスのね圧力鍋は家にもあるからさ、それとはまた違うやつ。そしてまあサイドメニュー作る時用に電気圧力鍋っていう、ね、電気圧力鍋ってちょっと噛みやすいからマジでみんな一回行ってみてだからねそれ買ったんですけど、まあ、今ね2回ご飯炊いて、蒸気をね抜くんですよ。でその蒸気を抜いた後に
まあお米を蒸らすんですけど、待ちきれなくてさ、いつも蒸気抜いてから蓋開けちゃうんだよあまりね、ご飯ね成功したことないわ。今回あれ買って、やべ、ギリギリでクリアできた。今超危ない。あれ、さっきも言ったけど、今回もまたくぐってリング行きましょう。やっぱりさ、炊飯器は炊飯器で買った方がいいのかなってちょっと反省しました。あれやって、もしかしたらちゃんと蒸らすことをすれば本当に美味しいツヤツヤでね、ふっくらご飯が食べられるのかなとかねと思ってるから、今日やってみますじゃなきゃ本当になんか他のものを作るね機会になっちゃうから、もう一個別で炊飯器買わなきゃいけなくなっちゃう。まあ、そこまでね、私ご飯、まあご飯よりもね、どっちかっていうと麺類が好きだからさ、まあ、ご飯もねもちろん好きなんですけど、まあ、そこにねあまりお金をかけたくないなって思ってるから、だとしたらね、ちゃんと炊けるんだあれば、うわ一個取り逃した、そこをやっぱやっていきたいよなとか思って。なんで炊飯器の話してんだろうねいや、いいんだいいんだいいんだ、これでいいいいんだ、こういう風なのを話していく回にするんだ、ボーナスチャレンジは。よし、クリア。よし、次キメロジャンプアクション。なんだかんだ結構走るところあるぜこれめちゃめちゃ走るところあるじゃん。いや、もう話すネタも尽きるんだけど、私の最近のあのセブンのドライフルーツにハマってたっていう話をね、多分前回のマリカツで出した動画だから、あれかな、なんだっけ、マルチフレンドマルチで話したと思うんですけど、ねえねえ、嘘でしょ、やばいやばいやばい、うわこれやべえやつだ、やべえやつかもしれない、ミスりまくってる。なんですけど、あの後さ、あのドライフルーツマンゴー買いに行きました。あとプルーン、プルーンってさ、あれドライフルーツになるのかな、わかんないんだけど、一応ねプルーンも買ってむしゃむしゃ食べてます朝ごはんの代わりに食べてます。朝ごはんさ、なんかなんだかんだで朝いっぱいになっちゃって、お腹でご飯っていうご飯をねあんまり食べてはいないから、まあ、朝フルーツだけでも、ね、食べようかなと思って。やばい、ちょっと待って、さっき一回逃したよね、うわー待ってよこれ。それかこのね、なんだっけなんだっけ、これボーナスチャレンジをほぼ全部やらずに、もう無言でゴールしまくって最後の1個はいやっていきましょうからのオールクリアとかを引くみたいな状態でもいいかもしれないね。だって頭の中がさほぼ動いてないんだもん今。あ、待って、ここでジャンプでしょ、よしよしよし、あ、でここでジャンプでしょ、あ、ちょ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 、はいジャンプで、はいゴール26回、ギリギリかな、おお結構ギリギリなラインいくね。よし次羽ばたけグライダー。ちょっと全然さ、ゲーム内容に沿ったさお話をしてないから、まあこれに関しては初見殺しが多いからさうわマジかよ、うわきつそうだな、よかった横画面にしておかないで、横画面にしていつもなんかやばいみたいな状態になっちゃうから、ちゃんと先が見える、うわーすごい、下が見えるよ、建物のさ屋根が見える、めっちゃなんか新鮮なんだけど、うわーこれいいな、ちょっとこれさサムネにしたいレベル、こんな高くに飛ぶ必要じゃない、や飛ぶことないでしょ。いやこれさ、こっち行ってみない、あえてのこっちどう、あ待って、嘘でしょ、ねえ行けないんか、途中でパラシュート、わー落ちてった途中でパラシュートさ、あんな風に畳まれると思わなかったんだけど、いやもう一回やりたい、いやもう一回上からの景色を眺めたい。よしただいま戻ってきました、あーいいですね、やっていきましょう、もう一回、ね、嘘だろ、リベンジしていきたい、リベンジ、ちょ待って待って、みんなこの下を見たいよ、私はこの下どうなってんのかちょっと見たい、あんまり行くとさまた勝手にパラシュート畳まれちゃうから、畳まれないようにしていきましょう。である程度これグイーンってやった方がいいのかな、こっち行ってからのこっちへみたいな、そんな感じでやってた方がいいのかな、いやわかんないけど、一旦いやどこら辺まで行けばさパラシュート畳まれるかがわからん、わからんけれども、 700m って書いてあったよね、 700m はこれ滑空しないといけないっぽいので、もしかしたらこれこうやってこうしてこうして、やべこれでさ、もしかしてこの上でジャンプする系、あジャンプする系、あからのあそこでゴールか、よし 700m はゴールした、よしこの緑のコイン、緑じゃない青のコインが欲しい、いいねー、これでコインもゲット 800m、 よしオールカップクリアをおめでとう、ありがとうございます、来ましたオールクリア、ドカン引いていきましょう、さあ何が出るかな、今回追加されたものが出てきてくれたら嬉しいんだけれども、おレッドビーダッシュ
ではでは、ミーツアード課丸一と丸二を引いていきます。いや、ここ最近さ思うんだけど、そんなに土管を引かなくなった。このツアーの前は結構引いたなっては思うんですけれども、まあ、今回のねやつはどれも引いてないのかな。だからもしかしたら、まあ引いてないなら負けしてあげるよみたいな感じでね出てきてくれてもいいんだよと言いつつも、丸2の方に来ちゃってますね。もう普通の緑の缶しか出てこないから、やばい、ちょっと待って、足痺れた、足痺れたし、ちょっと水分補給したい、お水飲みたいなって思うけど、ちょっとこの実況が終わってからお水飲むようにします。やばいな、今日はなんか本当に普段通りって感じの実況になっちゃってる、やばい。はい、ということで、喋りっぱなしのボーナスチャレンジの消化、そして無料土管とオールクリア土管でございました。まあ、ほんと9割ね、何喋ったか覚えてないんですけれども、今回はここまでにしておきたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。